日かちょっと気温高いから。多分ちょっと暑いんじゃない。大量に参加されていた時にしまいました。鈴木区内の地区センターをいろいろ地区センター知らないというか場所としてそうです。地区センターは地区センターで取りやすく、まあ安くはないですけれども、取れるんですけど、ただ取るのがめんどくさい。あ、そうですね。結構1ヶ月前に取って、平日にじゃんけんして、かぶったらじゃんけんして。そうですね。がリーダーなんですけども、彼がこういろんな地区センターを回って
当に羨ましいです背高い人。届いちゃいますね。あ、危ない。久しぶりなんで。どっかで。